ませ。メンバー紹介した方もあれだ。いやいや、時間が二軸フェスタでするらしいです違うか、11月って言うの。11月で、ほとんどやらない、でもちょっと有名な曲、チョコちゃんが、私とバンド君ユニットのきっかけになった曲、知らんがな知らんがなでございます。はい、はい、うまくできたらおなるさん
結局通りにはできないの気持ちを切り替えないから着地じゃ大事やね演技練習
したらいいかな。はい、で、まあ、私らの演奏するのを楽しんでるバンドなんでですね、はい、音を楽しむ音楽いいですね。はい、それでは、これも誰も知らない曲で最後締めたいと思います。はい、知らんやろなこの曲っていうのは、そのグランプリエターナルトゥルスの中に似たような曲が2曲入ってるんで、そのうちの片割れ、はい、どっかでやった時に知っとうっちゅう人なんかおったんよね。あれ何岡山、岡山やったかね。岡山でこれやったっけ。岡山やったかもしれんね。どっかでびっくりしたもんね。マニア、マニア、マニアはいるんですね、はい、誰も知らんと思ってやるのに、はい、知っとったら困るよ。最初はバトルフォーザチャンピオンシップだったんですけど、これからやるのはバトルチーフという曲で、その中に挑んでそうだから、京子ちゃんの大好きなカウントから
スでございました。いつ終わるんやろうって思いよったら、実はこの伸ばしにも実は理由があってですね、一つ。谷尾ちゃん、そうやろ、俺谷尾の街で伸ばした。いらっしゃいませ、グッドタイミング。今から谷尾ちゃんセッションをちょっとやらさせていただければと思います。はい、ナイスタイミングでですね、はい、もう全体的にちょっとこのセッティングのまま入るのが一番なので、はい、素晴らしい流れでございます。キーがわからない。じゃあちょっと伸ばして、はい、本当に迷子になった人がここにおるんだ。大勢くん、プロのケイトさん、ドラマーのケイトさんも 見てますからね。いや大丈夫、緊張させろ。はい、ダブルバーズさんの方は初めてかもしれないのでちょっとご紹介しておきます。大平さん、すいません、ちょっとこちら向いていただいてもいいでしょうか。はい、今大分から、来ていただいている